こんにちは。さあ、始まりました。生命学園チャンネル、今日も楽しくやっていきましょう、はい、ということでですね、本日はですね、2024年度版生命学園オンラインクラスについて、はい、真面目な会なので呼ばれました藤原さんです。久々にこういう会に呼んでもらいましたね。そうですよ。今日はもう藤原さんのボケとかも全くいらないんで、はい、あ、いらないなしで、ね、誰も求めてないです今日。そうですか。なので、はい、今日はもう思いっきりもオンラインクラスの魅力とか、はい、まあ、実際にこうオンラインをこう活用して、はい、どんな一日を子どもたちが過ごしているのかっていうところをちょっといろいろ具体的に教えていただきたいなと思いますので、ボケなしで、ボケなしで伝えられればと。むしろ今までボケてたことあるんですか？今までボケてたことそんなになかったかもしれない。ないですね、はい、はい、ということで今日はそんな形でオンラインクラスについてお話ししていきたいと思いますので、最後まで見てください、はい、それではやっていきましょう。はい、じゃあ藤原さん、はい、早速、オンラインクラスについて教えてもらいたいんですけど、まずじゃあ、はい、オンラインクラスってどんなクラスなのかっていうところを教えてもらっていいですか？はい、本当にオンラインっていうぐらいなので、はい、高校卒業のための、まあ、必要な、まあ、授業とか学習指導が、うん、オンライン上で受けられるっていうところですね。 まあ、なのでそれが例えば家だったりとか、うん、出先だったりとか、うん、はいはい、まあ、あとは今フリースペースって入ってるじゃないですか。あ、そうですね、あのなんかちょっとこじゃれたような、あ、はいはいはい、そういうようなところで、まあ、受けられるとか、はいはいはい、はい、いうようなところなので、な、要は一番いいのはその学校に来なくても、うん、そういう勉強を聞く機会がある、はいはいはい、授業を受けられる機会があるっていうところは非常に魅力的なのかなっていうふうに思いますね。まさにこう、はい、今の時代のね、教育の形、新しい形だなと思います。そうですね、パソコン、あとスマホ、はい、タブレット一つで高校の授業が受けれるっていうところですよね、はい、そうですね、うん、で、あと一個だけですね、うん、まあ、高校ってスクーリングっていうものをやっぱり受けないと、うん、そうなんですよ、ここ一つ、はい、こう注目なところですね。そうですね、スクーリングですね、はい、ただまあスクーリングに関しては、まあ、ちょっとオンラインで受けることが、まあ、制度的にできないので、うん、そこだけはちょっとあの学校に来てもらって、うん、受けてもらわなきゃいけない、うん、だ逆に言うと、もうスクーリングとあとは、年間の試験だけ、うん、学校に来て、そこだけクリアしてもらえれば、うん、もう他は全部オンラインで解決できるっていうところなので、うん、一番の魅力的なのはやっぱ自分の時間が作りやすいっていうところが、そうですね、うん、魅力じゃないかな。自分の時間をね、はい、こう活用しながら場所を問わずね、そうですね、あの高校卒業資格が取得できるっていうことですね、はい、じゃ あのブラジルにいても大丈夫ってことですね。もうブラジルにいてもネット環境がつながってれば問題ない、はい、問題ないってことですね。年に4日から5日は帰国してもらわないといけない。ざっくり言うとですね、ざっくり言うとそういうことですね。はい、藤原さん、はい、次にどんな学生たちがこのオンラインクラスを活用してるのかなっていう、在籍してるのかなっていうところをちょっと教えてもらってもいいですか？わかりました、はい、まあ、さっきも言った通りですね、うん、まず一つ目のパターンとしては、うん、まあ、自分のやりたいことがあってその時間を、まあ、作りたいっていう生徒ですね、うんうん、例えば、まあ、芸能活動だったりとかスポーツ活動だとか、うん、そういったところに力を入れてる生徒、うん、あとは、まあ、お金を貯めたいとか、あ、要はもうアルバイトに力をかけたいっていう、そういう生徒も中にはいたりしますね、はいはいはい、まあ、そういうふうにこう自分がやりたいことがあって、うん、でそのやりたいことのための時間を作るために、うん、でも高校の卒業資格は欲しい、うん、っていう生徒が、まあ、オンラインを活用して授業を受けてくれてるっていう感じですね。なるほど、もう明確な目的、はい、やりたいことがある子たちが自分のこう夢に挑戦してるとか、まあ、アルバイトにお金を貯めて、まあ、自分の将来の次 の、はい、あのステップに進むために高校卒業資格はオンラインで、はい、子たちがいるっていうところですね。そうですね。あとはありますか？あとはですね、まあ、何かしらの理由で、まあ、ちょっと家出るのが難しい生徒、うん、まあ、それが病気がちだったりとか、うん、まあ、いろんな事情はあると思うんですけれども、うん、まあ、なかなか外に出られないけれども、うん、高校の卒業はしたい、うん、家出だったら授業が受けられそうだっていう生徒さんが、うん、まあ、オンラインを活用してくれて、うん、で、まあ、スクーリングもちょっと頑張ってきてくれて、うん、卒業してくれる、単位を取ってくれるっていうケースがありますね。なるほどですね、まあ、一つのこれきっかけですよね。そうですね、生命学園のこの通い方ってすごいいっぱいあるじゃないですか、はい、毎日通う学科からオンラインで、ね、スクーリングだけ通うやり方ってあると思うんですけど、これってあのステップで段階を踏めるんですね、はい、オンラインからスタートして、例えばあのオンライン上であの担任の先生と面談とかして、そこからどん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 あのじゃあ毎日通ってみようかなっていう形で、その子に対してのステップアップとしてこう学科を変えてる子たちもいますもんね。いますね、実際に、はいはい、生命学園グループ7月より学校説明会スタートします。藤原さん、内容の方は？はい、生命学園の説明が聞けちゃう概要説明、そしてコラボや授業の体験、そして在校生の生の声が聞けちゃう先輩トーク、そして最後には個別相談ができちゃいます。
はい、ということでですね、概要欄の方に、お申し込みフォーム貼っておりますので、ぜひ、皆さんですね、そちらからご応募いただければと思います。皆様のご参加お待ちしてます。生理学園チャンネル。じゃあ続いてですね、実際にどんな授業をするのかっていうところが気になってると思うので、はい、そうですね、教えてもらってもいいですか。はい、もう基本的にオンラインでやるんですけれども、うん、大体2パターン、ね、2パターン、1パターン目は基本的に Zoom っていうアプリを使うんですけれども、はい、ズームですね、はい、そのアプリで、先生1人に対して複数の生徒が受ける、うん、いわゆるその集団講義パターン、はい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 、オンライン上でそれがあるっていうところですね、うんうんうん、集団講義の場合はですね、実は毎月ですね、何月何日何曜日の、何時から何時にこの授業があるよ、何月何日にこの授業があるよっていうのがもうスケジューリングされてるんですね。いつかは英語だよみたいな形で決まってるので、生徒はですね、そのスケジュール見て、生徒によって自分が取ってる授業っていうのは違うんですね。そうですよね、はい、なので自分が取っている授業の時にその時間になったらこうシュインって、シュインってズームの中に入ってきてもらうと、大学の授業みたいな、そうですね、時間割はそんな感じですね。そうですよね、まず大学の授業っぽいなっていうのと、あとはライブ授業なんですね。そうです、もうライブですね。でライブ授業なので、例えばなんかこう学習を進めていく中でわからないところがあったりしたら、質問も全然できます。なんかその直接そのズーム上で聞くこともできるし、はい、でもズームだとやっぱ恥ずかしいと思うので、チャットとかでも聞けるんですか。その通りです。なるほど、なるほど。なので顔出し NG の生徒って、いますよね。います、います。そういう生徒さんとかだと、どうしても発言するっていうのが難しかったりするので、ズームって本当によくて、今学園長がおっしゃったように、チャット機能があったりとか、今スタンプあるんですよね。だから本当に今私も今オンラインで実は講義やってるんですけど、ここまで大丈夫って聞くと、生徒たちこうやってスタンプをしてリアクションしてくれます。リアクションしてくれます。リアルな学校みたいにこう手を挙げたりだとか、発言しづらい生徒にとっても、そういうようなリアクションがしやすいっていうところは、コミュニケーションがもしかしたら取りやすいっていうところでメリットなのかもしれないですね。いいですね。2パターン目がですね、1対複数の中の複数にちょっと入りづらいなとか、はいはいはい、あとはちょっと1対複数だとちょっと勉強面心配だなっていう場合は、個別対応っていう形で、なるほど、ほぼマンツーマンで、オンライン上でその学習指導を受けることができます。なるほど、はい、なので、いわゆる個別指導スタイルですね。オンライン上でのそういう場合はですね、個別指導の受付時間っていうのがあるんですね、でその時間内で、じゃあ何月何日の何時から何時個別指導を予約しますみたいな形で予約取ってもらったら、担当の先生がシュインって入ってきてくれて、生徒もシュインって入ってきてもらえれば、そこで個別対応が受けられるっていうところなので、なるほどですね、はい、だからちょっと集団だとオンラインでも不安だなっていう生徒さんはですね、個別指導があるのでおすすめです。おすすめですね、はい、ありがとうございます、はい、僕ちょっと思ったんですけど、こう主任って入れない日とかってあるじゃないですか、はいはいはい、そういった場合って休みになっちゃう。そうですね、個別対応の場合は別に個別を振り返ればよかったりはするんですけど、集団ですよね、ライブ授業はどうしてもですね、もう一回ライブ授業やるっていうのはちょっと難しかったりするので、実はですね、ついに、この生理学園のオンライン、VOD が走り出したんですよ。おー、VOD って何ですか？ VOD とはですね、いわゆる授業の録画動画です、ね。ああ、はいはいはい、はい、だからその休んじゃってこの日の授業受けられなかった生徒も、同じ単元の内容の、VOD で、学習補填ができるというような形が今進んでいるので、なるほどなるほど、はい、いいですね。それそ例えばその見逃し配信、見逃し配信って言い方合ってますか？合ってます合ってます、そういうことです。それがあれば、要するに自分でそれを見ながら単位取得のための学びができるってことですか？はい、そうなんですよ。それいいですね、はい、で VOD もう一個いいことがあるんですよ。例えば授業出たけれども、あれここちょっとまだ理解できてなかったなとか、そうだってなった時に、個別対応で質問ってこともできるんですけど、でもVOD ってオンラインの生徒見ることができるので、ちょっとここわかんないな、ちょっともう一回授業見たいなっていう時にですね、VOD で確認することができる。すげえいいですね。何度も見れるっていうところですね。はい。だからより深い理解ができるっていうところですね。なるほど、ね、はい。だってそれを移動中とかに見れたりとかするんですね。そうですそうですそうです。はい。すごいいい機能ですね。そうなんです。生美学園は転入生、編入生を随時募集しています。詳しくはお問い合わせください。あと僕ちょっと気になったんですけど、はい、そのオンライン校って自分でカリキュラムを決めていったりとか、あとはこの進路ってどうなってるのかなっていう部分をちょっと聞きたいんですけど、そこら辺教えてもらってもいいですか？わかりました。まず取る授業は先生たちの方でちゃんともう卒業まで組まれます。はいはい、なるほどですね、はい、例えば1年生から新入生で入った場合は、もう1年生から3年生までの、1年生でこの授業を取って、2年生でこの授業を取ってみたいな形で、計画が組まれるので、はいはい、生徒たちは自分が取
取ってる授業を確認できるので、うん、その年度の、はい、それを見て、あ、この曜日に自分の授業があるからじゃ出なきゃな、うん、みたいな形でできますね、うん、で転校生も一緒です、はいはい、例えば2年生から転校してきた場合でも、うん、1年生で要は前の学校で取ってる授業あるじゃないですか、うん、はいはい、それを踏まえて、うん、2年生3年生のその授業の計画を先生たちの方で立ててくれるので、うん、それを持ってオンラインの、方に参加するっていう形ですね。なるほどですね、はい、進路の方はですね、うん、やっぱり3年生になると、うん、まあ、3年生じゃなくても2年生の時とかでも個別対応の時間がありますので、うん、その個別対応の時間で先生に相談したりだとか、うん、あと場合によっては面接の対策だとか、うん、あの書類の添削だとかっていうのをお願いできるので、なるほど、はい、なのでそのオンラインであってもそういう、進路の対策対応っていうところはあの全然できますね。あ、なるほどですね、はい、じゃあオンラインでいながらもそういった部分の卒業後の進路っていうところもサポートしていただけるってことですね。はい、あ、なるほどですね、それはもうなんかこういいですね、はい、実際オンライン校に通っててもその後のね、はい、進路っていうのは実際に通いたいとか専門学校とか大学行きたいって子たちも多いですからね。多いですね。だからそこに対して僕たちがこういろいろこう伝えていくっていうところも、はい、オンライン校でできるってことですね。そうです。あ、なるほど、わかりました。はい、生理学園チャンネル、この最後に、はい、この生理学園オンラインクラス、この話をより詳しく聞きたい人っていると思うんですよ、はいはい、まあ、実際そういう場合ってどうしたらいいのかなっていうのを教えてもらっていいですか。わかりました、はい、基本的にはまずお問い合わせください、はいはい、で、まあ、基本的にまず電話、うん、で、まあ、あのオンラインについて説明聞きたいですっていう形で、うん、お問い合わせいただければ、うん、担当の者がご説明をまずさせていただきますし、あとは今オンラインで今後あの説明会や、うん、あとはその個別面談の方をやらせていただきますので、うん、はい、ホームページからもご予約できる。概要欄の方に貼っておきますので、はい、じゃあ皆さん概要欄の方から、はい、まあ、電話でもそうですし、あとメールでも、はい、大丈夫ですよ。なのでそういった形でご予約いただければ、はいはい、説明より詳しく聞けますので、はいはいはい、ぜひご連絡いただければと。そうですね、思います。あの今の学校説明会とか個別相談を活用してですね、高校生ライフをですね、このオンラインクラスでやっていただきたいなと思います。私たちはそれですね、全力で応援していきたいなと思いますので、よろしくお願いします。概要欄の方に貼っておきます、はい、ということですね、本日の動画は以上になります。この動画が良かったらまずはグッドボタン、そしてですね、チャンネル登録をポチッと押してもらって、ベルのマークをポチッと押してください。そして生理学園グループ各種 SNS やっておりますので、そちらも情報発信しておりますので、よろしくお願いします。はい、ということで本日の動画は以上になります。また会いましょう。